鉄道開業150周年おめでとうございます。2022年10月14日、1872年の10月14日の新橋横浜開業以降150周年を迎えました。とにかくおめでとうございます。まあ誰に言ってるかわからないですけど、さてですね、今日はその鉄道150周年記念と、まあ、記念いたしまして、日本の標準化を阻んだ人たちと、銘打ってお伝えいたします。まあ、皆様は日本の鉄道、特に国鉄 JR のほとんどはですね、1067ミリ、3フィート6インチということは皆さんご存知でございます。今現在新幹線、それから一部の私鉄が採用しているのが標準機1435ミリメートルです。ではですね、この標準機がなぜ、日本の鉄道に採用されなかったかという、それを阻んだ人がいるので、まあその今日は犯人探しじゃないですけど、誰が実際に阻んだのかというのを見ていきたいと思います。まずはですね、当チャンネルで2022年2月に公開したなぜ日本の在来線は標準機を採用しなかったかのビデオの一部を見てください。まあ、大体その回帰しようとした経緯と阻まれた経緯はざっくりとわかると思います。それではどうぞ。日本に初めて鉄道が開業したのは1872年明治5年10月です。新橋駅、汐留から横浜駅、桜木町が開業しました。日本の鉄道建設時にイギリスの技師が狭軌3フィート6インチ1067ミリメートルを進めたという説があります。当時、明治新政府は鉄道に関して右も左もわからないため、イギリスの技師の提案を鵜呑みにするしかありませんでした。狭軌には車両や線路の構造物を最小化でき、コストを削減できるメリットがありました。また山岳が多いため、山岳を避ける線路を敷くことから曲線が多くなることは必然でした。この性質から曲線半径が小さい狭軌の方が適しているとも考えました。また近代化が急速に図られた明治初期に、政府は限られた予算で迅速に鉄道網を築き上げるためには狭軌が最適と思っておりました。最終的には新政府の判断なのです。しかし1890年頃から狭軌採用に後悔や懸念が現れました。鉄道敷設の立役者の政治家大隈重信氏は、狭軌敷設に一生一代の不覚という言葉を残しております。狭軌がイギリスの植民地ニュージーランド、南アフリカなどが採用していた機関だったので、日本を植民地扱いしていたということに気がついたのです。ヨーロッパ列強に追いつくためには輸送力増強を図る必要があり、狭軌では物足りないという意見が出てきました。しかし軍部や当時鉄道局長の井上勝氏は、東海道本線も開通していないこの状況下では回帰するよりまずは路線拡大であると、回帰には否定的でした。日清戦争、日露戦争と戦争を重ねるに従って輸送力増強の必要性に迫られました。日露戦争後、ロシアから満州を得て南満州鉄道を運営することになりました。南満州鉄道としては朝鮮との一体輸送を行う必要があることから、大連から長春はロシア後期から標準機に回帰しました。南満州鉄道の初代総裁には後藤新平氏が就任いたしました。さらに後藤氏は1908年に設立された日本国鉄道院の初代総裁にも就任いたしました。後藤氏は輸送力増強のため日本本土の鉄道にも標準機に回帰する提案を打ち出しました。しかし当時立憲政友会の原敬氏がこの提案に横やりを入れました。原氏の定期格でもいいから全国に路線を張り巡らせようとする権主懐柔論と後藤氏の提案した懐主懐柔論とが真っ向から対立しました。結果的には原氏の理論が支持され、回帰は挫折しました。1914年、狭軌敷設を後悔した大隈重信氏が2回目の内閣を発足させました。大隈内閣直下の鉄道院総裁の仙石貢氏、添田寿一氏2名にわたり標準機回帰調査を試みました。しかし大蔵省の反対に遭い、標準機回帰は挫折しました。大隈氏の後を継いで内閣を発足させた寺内正武内閣の下で内務大臣となった後藤新平氏は、内閣鉄道院の総裁との兼任という形になったため絶好の回帰のチャンスを手に入れました。この頃内閣鉄道院工作局長の島安次郎氏という人がいました。彼は技術者であり、
独自の標準機械規案を持っておりました。その案とは、凶器の外側に線路を1本引き、凶器と標準機の3線機上を作って、回帰の間に列車を運休させないようにする案。回帰と線路強化を一度に行うとコストがかかるので、回帰を優先して、後で軌道強化を実施する案でした。現状の軌道の強化で走れる 1435mm の機関車も開発しました。横浜線の原町田駅から橋本駅で、淵延駅を境に、3線機上と4線機上、両方の回帰実験を行いました。プロイセン、オーストリア国境で利用していた標準機貨物列車を牽引して実験を行いました。実験は好成績を収めました。そして、念願の回帰計画、国有鉄道機関変更案に入りました。本州の約 6600km に及ぶ軌道を、1919年4月末の万丹線から順番に回帰。続いて、山陰本線計画線、1920年に関西本線、北陸本線や山陽本線、1921年に東海道本線、1922年に東北本線や中央本線、信越本線、奥羽本線、1923年の房総線と総武本線をもって、本州における回帰が完了する計画でした。改造する予定車両は、機関車が2035両、客車が4860両、貨車が29592両でした。これが現実になれば、日本は標準機王国になっていました。フリーゲージトレインも回帰作業も不要でした。新幹線との新材直通も実現したことでしょう。しかし、当時の大蔵大臣であり、狂気推進派の原敬氏は猛反対しました。さらに、米騒動の責任を取った寺内内閣が総辞職し、原敬氏が総理大臣になると、この計画を中止に追い込みます。こうして、壮大な回帰計画は崩壊しました。はい、まあこの後ですね、あの戦前に弾丸列車計画が出たんですけど、まあ、戦時中に戦争が悪化して中止になりました。その後受け継いで祖国総裁島秀夫義士によって新幹線が生まれ、全国に新幹線が張り巡らされました。でこの2月の動画を私が公開した時にですね、まあ、いろんな方からコメントをいただきました。まあ、ありがとうございました。で、まあ、大体このほとんどのコメントの方がおっしゃったのはですね、こういうことでございました。はい、日本では狂気だったからこそ新幹線が発達したというコメントがですね、結構多かったんですね。日本の鉄道の大半が狂気だったから、高速化のために標準機の新幹線が発達した。もちろんですね、確かにこの意見は一理あります。私個人としてはそうは思いません。回帰論争が起こった1920年頃は鉄道敷設技術は発達しておらず、長大トンネルを掘るとか大橋を架橋するとか長距離の高架工事を行うとかの技術は当時はまだ発達しておりませんでした。そういう意味では標準機であってもカーブの多い路線、山を避けての遠回り路線、渓谷に沿った路線を敷設するはずです。標準機であっても当時の技術条件は狂気と同じです。標準機のままでも戦後の高度経済成長時には在来線を改良したり新しい高速路線を作る機運は出てくるはずです。その一環で新幹線やそれに相当する高速鉄道の建設は在来線が標準機であってもあるはずだと私は思います。東海道本線を全線複合線にする計画もありました。もともとの東海道本線がカーブが多いところがあります。米原と大垣の間とか、あと静岡とか浜松の掛川あたりですね。だからあそこに複合線してもあまり効果が上がらないので、新線の高速路線を作る機運は、たとえ在来線が標準機であっても、このような状態では出てくると思います。はい、それではですね、本題の方の日本の標準機を阻んだ人たちということで、じゃあ誰が阻んだのかということをご説明いたします。1872年の新橋横浜間の敷設の際にイギリスの技師モレルさんが狂気を進めたと当動画で言いました。まあこれ一般論ですけど、しかし実はですね、裏には黒幕がいて、自分の私腹を肥やすために日本に狂気を進めたイギリス人がいました。じゃあこの実業家の
ホレイショ・ネルソン・デイという人がいました。この人はですね、まあ、実業家で、レイ借款というので、日本が、明治政府がですね、やっぱり鉄道を敷設するためにお金がなかったので、お金を借りたわけですね。明治政府は、レイ借款として100万ポンドをこのレイから借りました。明治政府も個人から借りると思って、この人に国債を発行いたしました。しかしこのおっさん、この国債をロンドン証券取引所に横流し転売してですね、利益を得ました。これが発覚して、まあ、もちろん明治政府はこの人との取引を中止しました。で、さらに悪いことにですね、彼はアフリカのそのケープゲージ1067ミリを進めて建設させたんですけど、自分が携わったインドの、鉄道の敷設の中古の資材を利用して、で、日本の鉄道のその敷設に使って、その中古で使ったやつを日本に売りつけて利材を稼いだ男ということなんですよ。だから、大隈重信さんは一生の不覚っていうのは狂気の伏せじゃなくて、このおっさんに騙されたことが一生の不覚だっていうことだと思うんですね。まあ、だから、日本の標準期間を阻んだ一人はこのホレイショ・ネルソン・レイだと思います。はい、それでですね、このじゃあ1920年にこの間違いを正そうということで階級計画を出したということなんですけど、まあ、これ原敬さんがまあ計画もまあ要するに横やり入れたということで、まあ、確かにそれはそうなんですけど、当時この時期はですね、米騒動というのが起こってまして、でとてもじゃないけどお金がなかったそうなんですね。計画を立てた総予算が6447万円、安いなと思うけど、これはもう当時のお金なので今で言ったら多分1兆2兆、いやちょっと分かんないですけど、でこれを本州の約 6600km にわたって軌道を順番に回帰していって、改造する予定の車両が機関車が2035両、客車が4851両、貨車が29592両だったそうです。だから政府としてお金がないので、この議案を出した時に全員反対したらしいんです。要するにお金がないから。その寺内さんが総辞職して、その後に受け継いだのが原敬さんで、その原敬鉄道院の副審として入れたのが常滑武次郎さん。この人が標準期化論者をことごとく左遷したらしくて、でいろんな計画をみんなビリってこう破ってですね、標準化にピリオドを打ったということで、日本の標準期化を阻んだ人々の2番目は常滑武次郎さん、そのボスの原敬さんということを言います。まあ、鉄道敷設150周年記念なので、これ以上あまり嫌なことは言いたくないんですけど、まあ、今後はですね、この標準機と狂気がうまく調和が取れるような運営をしてほしいと思っております。だ残念なのはやはりその西九州新幹線とか、いろんな計画でですね、標準機にしておけばこんなことにはなってないなっていうところが結構多々あるということで、まあ、それはなんとかこれからでもですね、調和を図ってほしいと思っております。